理士ただし室内に来ていただいております。解説よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。相掛かりと呼ばれる戦いに、はい、なりまして、はい、大井さんは前夜祭でただ一人予想されていました。まあそこはたまたま当たったというところだったんですけど、まあそうですね、まあ、あのまだあの現れてない戦型といいますかね、相掛かり戦法が、本シリーズではまだ出てきてなくて、まあ斎藤さんとしてはまあ第4局で、まあ、登場させたという、はい、ことになりましたね。今日、まあ、午前中までで、47手、はい、斎藤さんの8八角まで進みました、ね、はい、ここまでは特段どうでしょうか、何か特徴的な手とかありましたでしょうか。そうですね、まあまあ、お互い、まあ、同じ、形といいますかね、進んでいきまして、まあ、玉の位置がまあ違うという形で、途中今は5筋で一緒ですけれども、そうですね、ですね、はい、で今、まあ、8八角と打たれた局面は、まあ、おそらく、まあ、斎藤さんの研究手といいますかね、はい、はい、これに進んでおりますね。対しまして、再開、午後1時に再開されましたけれども、はい、渡辺名人の手が6四銀、あ、そうですね、はい、と立ちました。まあ、6四銀では、まあ、いろいろ言われてまして、まあ、3三、銀と壁銀を解消する手と、まあ、3三角と合わせる手と、この辺も、手が広いかなとは思ったんですけれども、まあ、どれもあるという感じですか。そうですね、はい、はい、まあ、その中で6四銀を選択されたということになりましたね、はい、で斎藤さんが5七銀、あ、そうですね、まあ、角を打った以上は、まあ、この銀を活用したいですね。まあ、例えばなんですけど、もう角が打っていないケースで銀を上がりますと、ここで3三角という手がありまして、はい、この角のラインが非常に受けにくいんですね。仮に7七桂と飛ぶと、今度7五歩という手で桂頭を攻められてしまうので、ですので、まあ、斎藤さんとしては8八角からの5七銀という組み立てですね、はい、角で金上がって銀ですね。名人は3三銀と、まあ、壁銀の解消ですね。そうですね、壁銀を解消されましたね、はい、そこで、はい、次に斎藤八段は3五歩と、そうですね、まあ、41分考えているんですが、はい、まあ、検討では、まあ、ここで4六銀とまっすぐ上がる手を予想はしていたんですけれども、まあ、6三玉と上がると5五歩という、まあ、銀交換を目指す指し方ですね。これを中心に、まあ、検討はしていたんですけれども、まあ、それよりもこの3三銀に着目されまして、で、まあ、本当は3五歩と突かれたんですね、はい、結構控室でも驚きの声も、そうですね、最初は、はい、驚きましたが、はい、その後の進行の方がもっと驚きましたね、はい、これはまあ取る、そうですね、はい、まあ、取る手と6六歩っていう手もあったんですが、まあ、同角でというか、まあ、いつでも6五桂だったり6五銀というふうに進めることはできたんですけれども、渡辺名人は早かったですね。そうですね、この辺りの対応も3分で取ってますからね。そうですね、本譜は同歩と取られましたね。で斎藤八段も3四歩と、そうですね、3五歩を入れた代わりに3四歩と打ちますね、はい、まあ、当然のことですよね、はい、それで次なんですけれども、いや、そうですね、なんか驚きの、これは、はい、検討ではびっくりしましたね。まあ、おそらく、まあ、そうですね、検討では2二銀と引いて、まあ、4四歩と、今ちょうど壁銀になった形ですので、ここが非常に4筋が弱いところについていくのを本命していたんですけれども、まあ、この時、まあ、5三金というふうに上がりまして、まあ、これで相手の攻めを受け止めようという指し方ですね。これを中心に検討していたんですけれども、なんと取りましたですね、ここで、はい、香車を取らせるんですね。これには驚きました。これ渡辺名人5分で指してますので、そうですね、はい、研究範囲なんでしょうか。研究範囲といいますかね、まあ、まあ、割とこの形になったらもう決めていらっしゃったんじゃないでしょうかね。これは
香車を取れた上に馬ができるんですが、そうですね、普通は、まあ、考えられないといったあれなんですけれども、指せないってなんですけれども、まあ、やっぱり名人が指すからというただ今期シリーズではちょっと、はい、斉藤さんにとっては嫌な、そうなんですよね、馬を作って強弱をするというのが、あの第1局の将棋でもこの香車を取らせるという順がありまして、まあ、その将棋を思い出させるようなまあ名人の指し方ですね。そうですね、ただまあこうなった以上はもう取りますよね。そうですね、もうこれは香車を取る一手になりますね。あのロンドンタイムでまあ取りましたね。そうですね、ここはもう香車取る一手ですね。そしてまあ下段飛車を生かしてまあ桂馬が入って、そうですね、はい、まあ、馬を引くことができなくて、次馬当たりになってますので、はい、ここももう必然手ですね。そうですね、この辺りは、はい、でまあ1人馬とこの一手ですね、この一手ですね、はい、そして、さらに、渡辺名人時間をかけずに王様を6三の方に下がりましたですね。そうですね、はい、まあ、後にこう2筋に香車を並べまして、はい、まあ、2三香成という感じですね。こう攻め込まれた時に玉がこう近いとなかなかこちらとしては戦いにくいので、まあ、6三玉と上がっておくことによって、まあ、戦場から遠ざかるというイメージですね。この一手の価値は非常に高いと思います。なので、まあ、香車を打ちにくくさせようということですね。6三玉という手はこの場面で斉藤八段が非常にそうですね、はい、私が見ていた局面でした、はい、はい、ここまでしてね、はい、要は、斉藤八段は香車を得をして馬まで作った、はい、ただし歩が2歩あ、そうですね、損をして上に駒台に歩がない歩切れという状態状況ですね。これをどう考えるかという、まあ、あと玉形とかですね、はい、まあ、そういうところで斉藤さんが長考に入ったということですね。そうですね、あと、まあ、渡辺名人の主張としてはこの3号の歩ですね、この3号の歩をどう生かしていくかというところですね、うんうん、部分的にはこういう3六角というのはごつい手なんですけれども、はい、こういう変化も出てくるので、まあ、あとこの馬の働きが、まあ、今後いかに、どういう形に進んでいくかというのが非常に注目されるところだと思いますね。それでですね、今解説をしていただいている最中に、はい、斉藤さんが指しました81分の長考で8六歩、はい、8六歩ですか、どうでしょうか。いや、あそこですか、もう全くなんかここで戦いが起こるかと思ったら、そうですね、こちらに手をつけられるんですねこれはどのようなことが。そうですね、初見ではちょっと難しいんですけれども、これをもし飛車で取ると、飛車で取りますと、おそらくこの馬を活用していく感じでしょうかね。この桂馬は飛車の紐がついてるわけですね。現状こう紐がついてますので、まあ、これ以上の攻めがないと見ているんですね。であと飛車を走ることによってこの馬をこういうふうに活用できるっていうのが一つのメリットだと思いますね。まあ、おそらくこれも金を逃げることになると思うんですが、まあ、またこう馬をこう近づけて、はい、まあ、この馬の活用をまあ一番に見たというところでしょうかね。なるほど、ね、しかしまさにこちら方面に目がいってるときに8六歩という、そうですね、まあ、やはりもうこう盤面全体を使おうというのが広く見ているということですね。斉藤八段からはそういった、指し方を見て、はい、ここはさすがに渡辺名人も考えられるでしょうか。ここは長考でしょうかね。でも取れるものは取りたいんですけどね、はい、8六歩ですか、これはまた、なかなか浮かびにくい手ですね。これ何か AI は次は5五歩を推奨しているということもあるんですがあちこちそうですね、こう
手をつけていく感じでしょうか。同歩同歩みたいな。ああ同歩に、はい、まあ、AI の一つの推奨する次の台風ですかというみたいですが、あただでもそうですね、この玉の小瓶が開く場所ですので、はい、なかなかここを五筋を突くっていうのはなかなか指しにくい手には映りますよね。人間的には指しづらいということですね、はい、まあしかしそうですね、まだまだこう中盤戦の長い将棋が続いていくような、まあ強者はどちらから見ますと隣ましたが、まだまだ手の広いところが、まあ、手の広い将棋ですし、はい、だからそうですね、やはりこの馬の活用が、まあ、ポイントになっていくのじゃないかなとは思いますね。はい、わかりました。ありがとうございました。ありがとうございました。